よし、じゃあ行きましょうか。敵強くなってるのかな。行こう。赤座様、ピンクとピンコで似合ってます。ピンクの馬に乗る。あ、なん、あ、特に敵は変わんないのか。ブスッ。よーし、大丈夫だね。飴、お金、お金。もちろんお金でござる。飴も欲しいけどさ、金。センキュー。心からのセンキューを言わせていただきました。やったー。うわー、びっくりした。あ、夢か。超巨大黒脂肪かと思った今。びっくりした、マジで今。今ちょっと普通に話今ポーって聞いてたら超巨大黒脂肪いるんだもん、びっくりした。お、ボス戦来ましたぜ。あー、そっか、パラッパ、ドラえもんと仮面ライダーとパラッパラッパ、ムハー、絶対言わないでしょドラえもん。のび太くん、お前を倒して、うわー、トマト三兄弟。いやでもそんな強くなさそうでしょ。大丈夫かなこれ、上のドラえもんを生贄に捧げてなんか攻撃してくるみたいな、そんな。あー、ジンバ一体ってね、確かフラワーなんか回復だった気がするから、まあ普通に騎乗攻撃でいきましょうか。騎乗攻撃。よし、33、いいですよね、なるべく。まあちょっと、え、なんか、お、なんかすごい遅くない？痛い。え、あ、2回、3回はダメ。ちょっと待ったかな、パーフ。ちょっと待て待て待て、赤座に対して振りかけ、いや、いるか、しまったな、これ安全地帯に入れさせとくべきだったか。ちょっと待ってね、3回攻撃か、ちょっと厄介だね、これ全員攻撃に回った方がいいのかな。とりあえず MP を、常に MP はここで、まあ、その不純物くんが MP なくなることはないから。あれ、今赤座攻撃したっけ、多分今赤座攻撃したよね。ってことは一回安全地帯、あれ攻撃したよね、あ、してないか、最初でやられたんだっけ。ちょ、一回様子見よう。攻撃して、あれどっちだった、見てなかった、ちゃんと見ればよかった。あ、ってことは赤座が攻撃したタイミングですぐに、いけるかこれ、攻撃してすぐ、あー、ゲトウでしょ、攻撃、いたずらフォーク、これ次どっちだっけ、え、赤座が最初だっけ、あれどうだったっけ、あー、しまった、タイミング間違えた。まあでもしか、トマト汁、トマト僕ちょっと苦手だからな。わかった、でもわかったわかった、これでタイミングがわかった。あ、安全地帯はゲトウが攻撃して、赤座が攻撃した後に安全地帯に送れるよね、おそらく送ればいいので、とりあえずちょっともう、HP 回復はあくま基本はちょっとマックスまでやっとこう。でなくなってきたら不純物くんのキュアで、だから基本的な扇風機でいくぞ。よし、だいぶでも体力が減ってる、これはいけるぞ。そしてここで安全地帯で赤座を入れる、でゲトウがこう、いや、トマト汁おいしい、ありがとうございます。もう一回して、おいしい、ありがとうございます。頑固、よし、そして終わりよ、これでとどめだ、頑張ってこい黒脂肪、いってらっしゃい。よーし、いいね、やっぱりゲトウが要はなんかアンコールみたいなことしてくれるから強いね。なんか今ムザン様って言わなかった？あ、ムザリン様って言ったのかな、多分。新しい技は覚えませんか。あ、ボーナス経験値、ゲトこれ上がるんじゃない。よし、さあゲトもレベルを上げて、何も覚えない。お、あ、それを集めていくのか。いや、なんか先に扉見た方がいいのかなと思うんですけど、なんかね、どっちにしても全部行くからいいかな。さあ、ハサミ打ち穴が強かった覚えあるな。あ、そう、俺本当にソフトクリームと思って作った？
大丈夫大丈夫、これ形的にやめとこう、何も言わないとこ、言うな。トラフィンさんは NHK チャンネルだから NHK チャンネルと目指して頑張っておりますので、はい、大丈夫です。あの人前で、人前っていうか、あの僕友達いないので、あのどんちゃん騒ぎもしません。え、やめとこうこのネタはちょっとやめとこうか。よーし、これでとりあえず3人は仲間にしたと、仲間というか解放したと。で、あとが確かここか、ここと、どこだったっけ。まあとりあえず行こうか、ここ行こう。これでおそらくなんかさっきと同じような感じでどんどん解放していけばいいんだよね。よし、それでは行きましょう。誰だ、メフクロ、レフクロ。あ、でもそんな強い緑ピョンは大丈夫だね。じゃあ先にちょっと緑ピョン全員倒しちゃおう。ほら、よし。あー、何、一人一発残るか、大丈夫だね。まあまあまあ、そんなに痛く、ちょっと待って、赤座防御力がちょっと弱すぎる。あれだな、食事でちょっと防御力強くしよう。もうあの防御系のちょっと食事与えよう。ちょっと打たれ弱すぎるな。助けて、やだ、ちょっと待って、とりあえず一応念のため、念のため HP 回復は常にしておこう。安全地帯でいいのか。いやでもな、ま、なんかなんだ、あ、間違えた間違えた間違えた。なんだったらちょっと攻めてほしいから、身長、身長はちょっと違います。扇風機の方が良かったか。全体攻撃これで倒して、で黒死亡で倒していただき、とどめはゲトでいけるか。よし、いたずらフォーク、センキュー、倒せ、オッケー。あ、まだですか、悪夢。大丈夫です。私人生が悪夢みたいなもんなんで。よーし、猫ちゃんもね今後多分強くなるはず。大丈夫、攻撃力は半端ないから信じてるぞ赤さん。まだレベルが2レベルも、何、なんか言う、なんか技覚えた。2レベルも違うからね。あ、待って、これ経験値そこそこありぞ。これやってみよう、頼む、これはありなやつ、頼む。止まれ止まれ止まれ止まって止まって、よーし、これ待って待って、これ赤座に突っ込もう。あっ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 、こっちこっち、赤座これ多分結構あるんじゃない。588、悪くないか、どうなんだろう、588。いや、やろう、これは全部ぶっ破してもいい気がする。あー、レトカー、オーマイガード。よし、経験値そこそこ、オッケー。ああ、また間違える。どうしようかな、また赤座で行こう。もうとりあえず赤座を育てまくろう。まずはね、レベル追いつかないと。にゃにゃにゃ。オッケー、追いついた。これで、なんか覚える？覚えない。まあまあまあ、これでなんとか経験値追いついたので、あとは黒死亡かな。多分攻撃の要になると思うから。しかし、デート券でござる。残念だ。うん、またまたデート券でござる。非常に残念でござる。おい、いい加減にしておけよ。ラスト1回でござる。頼む、お願いだ、ずっとだだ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 、止まりなさーい。なかなか面白い結果じゃないか。まあいいだろ。デート券、こんだけデートしろってことか。確かに現実ではデート全くもうできないけど、人間だけどさ、ゲームの中でぐらいデートいっぱいしてくださいってこと。ありがとうございます。うん、なんか生えた。ここボスでしょ、おそらく。へえ、これ扉あるかね。あ、もしかしてさっきのさ、ドラえもんたち倒したやつを使うのでは。ありえますな。いや、てかもう不純物くんがさ、もう小林幸子さんの衣装じゃないと、あのもう、ちょっと待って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 、いきなり強そうなんだが。え、何、どうした、何、あー、びっくりした。優しいゴーレム身代わりになったのか。小林幸子さんの衣装でしかちょっとね、生きられない体になっちゃったからな。あ、おかしくなった仲間全員よか。まあ、行きますか、こっち。どうだ ?32。そして、いたずら、ファーク。サンキュー、よーし。あとは優しいゴーレムがどんなもんかだな。強そうだね。あん、あ、あ、
すいません、すごろさん助けてください。待て、これはだったらちょっとふりかけ、あー食べちゃう、まあ食べていいや、食べていい、これは食べていいかな。だったらもう扇風機で倒しちゃうか。オッケー、扇風機で、あとゲトーでいけるか。オッケー、いいね、強いな、優しいゴーレム強いぞ。あ、でもゴーレムステーキって多分攻撃力上がるからありがたいですね。きたー、さあボス戦です。誰だ、あーアッシュリー一人、えスライム、アッシュリースライム、なんかそんな強くなさそうだけど、なんか弱そう、いけるんじゃないか。猫パーンチ、あ、すいません、電源、あ、すいません、電源点火します、すいません、強いです。ジャンプ切り、よし、サンジャチ。あとは、ちょっと待って、技で、扇風機で。いや、勝った、待って、かなり硬いぞ、この敵。いたずらフォーク、いくか、よし、センキュー。で、ムザリの攻撃。結構硬いね。で、赤座攻撃。いいね。赤座がガンガン攻撃してくれるのはありがたい。すいません、ごめんなさい。強い。待って待って、大丈夫。HP 振りかけはいっぱいある。救った人数が多いので。よし、これでとりあえず、まあ、ガンガンちょっと、まずは HP 振りかけをもう全てなくすぐらいな感じで、こっから、不純物くんは、サポートに回ります。はい。この次の扇風機で。これ使ってからも、後からもうメガフラワーの連打になると思うんだけど、まずはとりあえず攻撃していこう。よし、扇風機、オッケー。そう、甘いささやき、これガードが甘くなったってどういう意味か分かんないんだよね。防御力が下がってんのか、それかなんか特殊効果にかかりやすくなるとか、そういうぐらいなのか分かんないんだよね。あ、もう一発撃てるね。じゃあ扇風機いきましょう。扇風機48、あー結構ダメージ多分増えてるな。これは意外といけるか。このまま次の赤座の、あぶっすり、いけ、サンキュー、痛い、いやー強いな、あーん、大丈夫、よし、オッケーオッケーオッケー、これで、おムサン様いけ、赤座、オッケー、余裕じゃん、全然余裕で勝てた、ありがとう、どういたしまして、センキューだ、ムザン様もすごい、素晴らしい、さすがでござる。さあこれで宝石 B もゲットと。あれ、君もか、ちゃちゃまる、ちゃちゃまる、ここね、わかった、ちゃちゃまる、わか、任せろ、ちゃちゃまるだけは、ちゃちゃまるだけは何としても助けないと。アシュリーちゃんのとこだ、こっちか、これか、多分アシュリーちゃんこれだね。よーし、まずい、チャチャ丸だけは助けねばならん、任せろ。さあ来たぞ、いつも落とし穴に落とされているチャチャ丸、キャッ、うおー、なんか色合い的にチャチャ丸になんか合いそうだけど、でもそんな強くなさそうな気がするな。かわいい、めっちゃ似合ってる、超チャチャ丸、よし行くぞ。なんかこれ見たことあるなと思ったら、多分土の子さんと配役が一緒だからだろうな。よし、じゃあまず、まず扇風機で回り倒すか、でんでん。そうやね、とりあえず周りを、まあセオリーとしてはだいたい先に周りを退治してからみんなで倒す。甘いさせ、ガードが甘くなったがちょっとよくわかんない。いやーいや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 、あなた強いのね、あらら、私びっくりしちゃったわ、強いのね。でも大丈夫よ、こういうなんか脳筋、やばい、一気に HP がHP 振りかけ一気に使っちゃったな。こういう脳筋に限って体力がそんな少ないの、少ないんです。ちょっと待って、ちょあらら、あでも2倍になるか、うら145、すごいね。え、もうこれ倒されるんじゃない、145ってやばくない、ジャンプ切り、え、強っ、待って、これもう、あーやっぱりだいぶ減らしてはいる。これ扇風機でいいね。よし、もうさっきの145がめっちゃ効いてる。扇風機強い。そしてもう一回プスリと、いけ、ジャンプ切りいけ、もう一回、もう一発ジャンプ切りじゃないか、51で、ちゃちゃ丸の攻撃絶対来るか、来ないね、オッケー、これでもう倒しきれそうかな。一応振りかけしておこうか、
なバナナされてもう倒した。早っ早っ。キャッ。確かに攻撃力が高い分多分打たれ弱いっていう感じなのかな。まあ、一気に HP 振りかけ使ったからね、余裕ではなかったかな。さあこれでトララのレベルが上がって、特にゲトウも上がって、なんかお前メンタルドレイン、敵一匹からメンタル的なものを。いやこれ多分違うな、 HP じゃないから攻撃してダメージっていうより相手の MP というか、いやこれは攻撃技じゃなさそうで、お両手引っ掛け、いやこれ強いでしょ。鋭い爪で敵を2回引っ掛く攻撃技、よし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 、ダブルパンチみたいな感じか。うーん、これはまあまあ国士防御攻撃の要なんでね。よし、オッケー。